匂いするやん。ソロフィッシングからのソロキャンプ、これで行きます。どんな動きするの？前来た時はね、うまい友達と一緒やったからかわからんけど、結構当たりあって、俺も、持って帰れる魚1匹釣れてんけど、今日今んとこ当たりゼロやな。まさかさっきのタイムラプスなってないよな。No more talking about it. The way it is, the way it is. It's no mystery. There's no getting around it. When you're here, when you're here, we got chemistry. We light up when we ignite. We are stars in a darkened sky. さてと、1匹だけ釣れたイワナを持ってキャンプ地に向かいます。微妙。
で炭火でかなり長い時間、3、4時間かけてパリパリになるまで焼くと。そら浅いよ。遠火の炭火で今2時間ぐらいかな。パリパリになってきたね。うまそう、うまそう。はい、あっさい。ああ、浅いけど味がうまい。ああ、うまい。やるか。かなり遠火でもう4時間ぐらい焼いたイワナで、今からイワナの骨酒っていうんですか、骨酒っていうんですかね。マジかおい、こんなことある？なんでこのタイミングでお前ここ壊れんねん。いや嘘やん。ちょっと待ってよ、これやばいな。これはまずいぞ、ほんまにまずい、ほんまにまずい。ちょっと待って、危ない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 。ちょっとこれ置いて、溶けたやんけ。なんか転がるなと思ってたやん、斜めに。まさかの、よいしょ、まさかの、あつつつつ、マジか。全部ムカつく、なんか全部ムカつくな。なんで？ああ、ネジ取れたんや。いつ？参ったな。よいしょ。じゃあこれも分かった。地面や、これも地面。こっちの方がまだ安全やろ。
さあイワナの骨酒、読み方はまあ置いといて、うまいんだろうか。あ、匂いするやん。骨酒いけそうです。いただきます。お、うまっ。あ、これはうまいわ。ほんまにフグのヒレ酒みたいな感じで風味がすげえ。おお、これは成功やな。よし、だいぶ前から焼き上がってる豚タンクを。すげえふわっとしてきた。熱燗飲む季節ではないからな、そもそも。でも美味しいわ。